ね、はい、まあ忘年会になっちゃったんですよ。そういう期間でまだって感じです。分かっているはずなの。警察とかやるけど、後に車帰ってもらったんですけど、その車に乗ってるドライバー少しの間準備してきたピッチで出してでその中で勝負なので当然アウェーの地で迎える勝負なのでいろんなことを